この橋の先だね。ああ。やっぱり正面からは無理そうだな。左手の浮島を渡っていこう。そうすれば基地の裏手へと入れるはずだ。入ったら目的の場所へ最短ルートで。で、かけらを手に入れたら一目散に脱出する。ああ、それしかなさそうね。了解したわ。クリス、成人まであと1週間だったのに、なんで。ノア、どうしたの。あ、いや、なんでもないよ。ん？なぜ、あの時のことか。君が悪いな。人っ子一人いやしね。どういうこと？こないだアナイアレイターをぶっ壊したから。いや、それは考えられない。キャッスルそのものにダメージはなかったはずだ。女王様が機械だったから。だとしても僕らは兵士たちを解放していない。なのに誰もいない。あ、かけらの場所が移動している。おい、ノア、こいつはどうした。調べだ。調べ？本当だ。この調べはケベスの。ああ、それもただの調べじゃない。この奏で方、クリス。クリスってノアの送り人の教官だったあの。ああ。え、だってクリスは。ああ、4年前に戦死した。エセルのように再生されたということか。いや、多分違うと思う。まさかメビウスか。メビウスには二通りあるわ。 Z や X のように原初からメビウスだったものと、 M や N、ヨランたちのように人からなったものと。じゃあもしかして罠？かもしれない。だけどオリジンの金属の反応はここで間違いない。行くんだな。ああ、行くしかない。正面から？向こうは俺たちに気づいている。なのに誰もいない。待ってるんだ、俺を。久しぶりだね、ノア。やっぱりクリス。嬉しいよ、君がまだ送り人を続けていてくれて。クリス、どこだ、どこにいるんだ。僕は女王の間にいる。ゆっくりでいい。ここまで来てほしい。そして聞かせてくれ、君のあの調べを。クリス、待っているよ。最初の出会いは成人の儀の日だった。
あの日か。そのしばらく後、俺は送り人に志願した。そして再会した。君がノアだね。今回君の教官を務めることになったクリスだ。よろしくね。ねえクリス、教えてほしいんだ。なんでクリスはあの日悲しそうな顔をしていたの？あの日？成人の儀の日、コロニー14であった。ああ、ノアにはそんな風に見えていたのかい？みんな嬉しそうだった。あの兵士も晴れ晴れとした顔をしてた。だけどクリスは、彼は満足していたんだと思う。満足？ここまで生きられた、戦えた、命を全うできた、みんなのために。それはとても悲しいことだ。どうして？だって成人の儀を迎えられたんでしょ。成人するとは何だい？え、命の刻限を迎えること、戦いをくぐり抜け生き残ること。それは、それで消えていくことが本当に彼にとっての満足だったのだろうか。あの笑顔は本物だったのだろうか。僕には泣いているように見えた。終わりの姿を選ぶことができなかったんじゃないかってね。クリス、偽りの死は悲しいよ、ノア。偽りの死か。今ならそれわかるな。なんとなくだけど。あの時クリスは俺に問うてたんだ。俺が選んだ道、その選択で満足なのか。そしてクリスは選んだ。あの日、自分の終わりの姿を。俺は聞きたい、あの時のクリスの思いを。そして今、俺の前に現れた意味を。クリス、ウロボロス、再び私の前に現れるとは。命の尊さを知らぬ愚か者たち、あのまま逃げ隠れておればよかったものを。致し方ありません。女王の座に土足で立つ無礼、その身をもって教えてあげましょう。耳障りな音だな。は、所詮は作り物。調べのない言葉は届きはしない。聞かせてくれ、ノア。君の本当の調べを。
教えてくれ、なぜメビウスになった、なぜ君はその選択をしたんだ。君に会うためだよノア。俺に？君はこの世界を変えたいと願っている。ああ、今が不満足だから変えたいのかい？今が間違っているから変えたい、それだけだ。なるほど、飽くなき欲求というわけか。欲求？君たちはより良く、より高くと願っている。願ってはダメなのか？ダメではない、それは人の本質だからね。だけど君たちは知らない、知らなくてはならない。何を？樽を知るということ。樽を知る？君たちは力ある者だけが到達できる地平へと行こうとしている。君たちの言葉は強い者だけが持つ言葉、勝者の論理だ。鳥にはミミズの気持ちなんて分かりっこないんだよ。では力なき者はどうすればいい？置き去りにするのかい？その人の全てを断じ終わらせてしまうのかい？それをしてきたのがメビウスだ。ノア、君たちがしようとしていることも同じなんだよ。オリジンを解放することで本当に世界が再生されると信じているのかい？君たちはアグヌスの女王から聞いたはずだ、世界の顛末を。女王様が嘘を言ってるっていうの？嘘は言っていないだろ。だったら。だが確証もまたない。もしもし世界が女王の言葉通り再生せず消滅してしまったら。え？無双であったならどうする？還元に乗せられてかけるのかい、命を。その責任は誰が取る？それは俺はそれでもいいと思ってる。ほう、君の笑顔だよクリス。今わかったんだ、あの時の君がなんで笑ったのか。ここでいい、あの言葉の意味が。まだ行くのかと君は俺に聞いた。今答えるよ。聞かせてくれ。行くさ、どこまでも。最後の瞬間を大切にするために。最後？最後を迎えたその時、一生を振り返って笑えれば。それでいい。最後に笑いたいから、みんなそれぞれの一生の中で選ぶんだ、未来の自分を。だけど選べないがゆえに人は壊れていく、もがいて苦しんで答えの出ない霧の中であがくんだ。答えの出せない世界なんて間違ってるよ。偽りの死しかない世界ならない方がマシだ。世界と心中すると言うんだね。俺はメビウスが作ったこの世界を切りたい。結果がどうなろうとも。ああ、出なければ女王はあんな話を俺たちにしやしないさ。全てはあるがままなんだろう。できることは限られている。だけどわずかな可能性を信じる思いは確かにある。そのあるがままの思いを俺は信じる。ノア、君の調べ確かに受け取ったよ。では見せてくれ、君の覚悟、君の笑顔。
いい調べだったよ、ノア。ノア、僕をメビウスにしたのはZだ。僕だけじゃない。 J も N も M も元人間だった者たちを Z はメビウスに変えた。なぜ Z は君たちを？答えは Z に直接聞くのがいいだろう。だけどね、ノア、僕はメビウスに慣れてよかったと思っている。だってこうして君の調べが聞けたのだから。クリス、メビウスはこの世界でしか生きられない存在だ。強く、そして弱い。弱いがゆえに今を求める。未来への一歩を踏み出すことを恐れて。僕は一つの疑問から送り人になった。送るものと送られるもの、双方の間にある思いを知りたかった。記憶はついえても思いは残る。思いを旋律に乗せれば届く。以前君にも話したことがあったよね。ああ、それを表しているのがシティなんだ。シティが？シティに生まれた人々の命は本来オリジンには存在しなかった命。彼らの存在がいずれ生まれ来る未来を示しているんだ。彼らが未来を？彼らは希望だ。かつての君たち、ウロボロスたちの思いの結晶なんだ。それは決してついえはしない。クリス、君は全て知っていて。ノア、最後に。やはり君の調べは素敵だな。行け、ノア。その調べに思いを乗せて。
ノア、クリスの言葉の意味って結局何だったんだ。ここにあるものさ。ここに？クリスは送り人の旋律を通して俺に届けてくれたんだ。俺がここにあるものを望むようになること。全てはノアに託した、だからみたいなものか。ああ、だけどそれは悲しいよね。行くよ。俺はクリスから届けられた思いを胸にオリジンへ。強く求めるか、声たちよ。ならばより強く我は語ろう。この世界の理を我らのために。